省エネの達人企業編。今回は風光明媚な景色が広がる栃木県日光市にある特別養護老人ホーム霧滝荘の省エネを紹介します。こちらではおよそ80人の入居者が生活、アットホームな雰囲気を大切にしながらも入居者一人一人が安心し楽しい日々を過ごせるようきめ細やかなサービスを提供しています。今回の達人による省エネ術はこちら。利用者の気持ちになって電力ピーク 25% ダウン、そして電気使用量 18% 削減。どんな取り組みをされてるんでしょうか。早速伺ってみます。こんにちは。こんにちは。達人の吉田さんでいらっしゃいますか。はい、ようこそいらっしゃいました。吉田と申します。よろしくお願いいたします。今回の達人は事務長の吉田光一さんです。達人、こちらではどういった省エネの取り組みをされていますか。はい、ここの建物の大部分が床暖房を使っておりますので、はい、そちらの方の使い方や何かをいろいろ考えながら工夫して省エネに努めております。はい、こちらの施設には床暖房が居室や廊下、共用部分などほぼ全てのエリアに備わっています。蓄熱式のため熱が溜まってしまえば使用中はほとんど電気を消費しませんが、深夜に熱を溜める際複数のヒーターを一度に使うので電力の消費が急増。これには意外な落とし穴が。以前はヒーターの電源スイッチを22時になると一斉につけていたんですけれども、実はそれが原因で電力のピークになっていたんです。電力ピークとは1日の中で最も高い消費電力の値のこと。この値が基準となり基本料金が決まります。現在はヒーターの稼働時間ができるだけ重ならないようにタイムスケジュールを組んで電力ピークを抑えています。さらに床暖房の温度を以前より5度以上下げて省エネにもつなげているのです。温度を下げても快適な空間を提供できるということですか。まあ、快適なもちろんなんですけども、はい、人間が本来持っている、うん、体温のですね、調節機能を衰えさせないということもありますので、うん、過度な温度設定はしない方がいいというふうに言われております。はい、全ての入居者に快適な空間を提供するためあえて温度を高くせず一人一人の衣類に気を配りながら対応しています。また居室で使う毛布も肌触りが良く軽くて暖かいものに交換しました。達人をはじめとするスタッフは入居者の気持ちになって快適であるかを常に見極めながら省エネに努めているのです。このほか施設全体で90本の蛍光灯を LED 化、間接照明もやめて電気の無駄を省いています。こうして電力ピーク 25% ダウン、電気使用量 18% 削減を実現しました。快適空間を維持しながら省エネするためにはそこに住む人の気持ちになることが一番大切なんだと実感しました。省エネの達人は電気の見える化で企業の省エネ活動を支える日本テクノの提供でお送りしました。おはよう。あなたが働く街、今日も一日頑張って。電気という活力を街の隅々にみなぎらせて。こんにちは。あなたでにぎわう街、人と地球が共に幸せになる光り輝く未来のためにエネルギーを賢く上手に使いながら。ただいま。あなたが安らぐ街、暮らしに豊かさと潤いを与え続けてくれる明るい光に包まれて、おはようの街からお休みの街まで電気を守る、作る、賢く使う、日本全国24時間電気のそばに私たちはいます。電気にエネルギーを注ぐ日本テクノ。